皆さんこんにちは。沖縄羅針盤パーソナリティの富田恵です。皆様一平いい相場地デービル今年2回目今回は旧正月のお正月のご挨拶でございます。沖縄はね旧正月のお祝いをするところも多いですけれども、うちもですね家の方は新正月にお祝いをするんですが、お家がぬんどんち、のろどんちということもありまして、そこの拝みなんかは旧正月でもね、いろんなものをうさげたりとかっていうのをやるもんですから、大体1年に2回お祝いをしてるんですけれども、現代人として嬉しいのは新正月にこういろいろとね今年1年の誓いなんかをこう立てて目標なんかを立ててちょっと三日ポーズになってしまったところがもう一回旧正月でリセットできるっていうのもちょっと嬉しいですよね。さあ沖縄羅針盤今日も5時までお届けいたします。どうぞお付き合いください。那覇空港のどこかにあると噂のコーラルラウンジ。今週は2月13日に南城市の市長に就任したばかりのズケラン・チョービンさんと、ラウンジ常連客で沖縄大学地域研究所特別研究員の島田克也さんのおしゃべりです。ズケランさんは1958年生まれ、南城市大里のご出身です。ワシントン州立セントラルワシントン大学経済学部を卒業後、琉球大学法文学部に編入し、1986年に卒業。大阪府で英語教育に従事した後、1993年に帰沖、英語塾を開校します。2009年の衆議院選挙で民主党公認候補として沖縄4区から立候補して初当選。その後民主党を離党して2012年の衆議院議員選挙では無所属で出馬するも落選。その後は政界を離れ塾講師などを務めていましたが、今年1月21日の南城市長選に立候補。現職との一騎打ちを65票の僅差で破り初当選を果たしました。今回は市長就任の抱負を伺っています。それではどうぞ。コーラルラウンジにズケラン・チョービンさんをお呼びしました。はい、一言あの選挙を振り返って、はい、短くくださいコメント。ものすごい選挙でしたね。ザ選挙っていうのをザ市民選挙っていうのが本当に一言で言うならそれでした。沖縄中が、はい、違う結果を想像してたという感じがあるんですよ、いやもうその通りだったと思いますよ、はい、ただその、みんなが主役南城市民の会の、私を支えてくれた方々は絶対負けられない、絶対勝たないといけない。でそれは最初から最後まで負けない、勝つというよりも負けないというのは一貫してました。だから僕自身も負けは想定してなかった最初からね。その執念が実ったんだというふうに思うんですけどもね、チョビンさんとは2009年 の、はい、衆議院選挙 の、はい、その民主党が自民党を破るという、はい、日本の政治の政権交代が起きるという、はい、選挙の時、はいはい、初めて政治の道に行かれて、はい、時は、衆議院4区から、はい、ズケラン・チョービンさんと西銘恒三郎さんが実質上の一騎打ちをすると、はい、いやまさに政権交代だ、日本の政治が、ね、変わるんだという話、この話にするとね、やっぱ民主党として東京に乗り込まれてね、1年生議員として、沖縄中の期待も背負って、はい、短い時間でがっかりさせてしまったと、この辺責任を感じてますでしょ。むちゃくちゃ感じてますよ。それはそれ正直に語ってください。それはやはり当時2009年政権交代が起こったのは民主党に対する期待感でしたよね。でそれは沖縄からすると基地問題をどうにかしてくれるっていう、で鳩山さんが最低でも県外だという発言もあった中で、実際の本当に政権交代が起こって、で私自身もそのつもりで国会には乗り込んでいったんですよね。ところが
行ったら行ったで現実的には民主党 の、まあ、あの先輩の方々も今振り返って言うんですけど、やっぱり経験が足りなかった、あのすぐにでも変えられると思っていたと、それがうまくいかないことの始まりで、基地問題に関しても民主党の中でもやっぱりいろんな意見があって集約することができなかった。で僕ら1年生議員ですから、あのいろんなあの発言の機会はあるんですけれども、発言力がまだまだ足りない部分で、勉強しながらでしたから、特に僕の場合は初めての政治の世界でいろんなことをしながらだったので、正直言って力不足をずっと感じながらその3年3ヶ月っていう、うん、あの国会議員だったと。あの、まあ、日本の政界の中でね、初めて、本格的な政権交代と言えると思うので、実際あの社会全体が未経験だったんですよね、変えられると思ったというね、そうですね、あの、まあ、そしてね、あのチョリーさんちょっとやっぱりあの頑固者ではあったね、はい、あのというのはそういうその政治の実際にが直面したときに、かなりこう外から見ると民主党の中で意固地になってるなというふうに見えていましたけど、まあね、あの消費税の問題だとか、もちろん沖縄の基地問題だとか、話が全然違うじゃないかという話になっていったときに、あの時の気持ちを少し聞きたいんですよ。もう結局その自分が描いていた民主党の運営と変わってきたんですよね。でももしかしてそれが政治だと思えばよかったかもしれない。ただあの当時はおっしゃってるように頑固者で突っ張るしかない、俺が突っ張らないと誰が突っ張るんだみたいな、そのぐらいの感じでずっと突っ張り続けたっていうのは正直なところありました、で離党、離党届け出したらあの除名になったんでしょ。除名になりました、時代が一回りして、こうやって地元の南城のために働くという、あの場面が回ってくるとは、正直想像できていましたかね。してなかったです、全くしてなかったです、ここからね少しやっぱ現実の話が入ってくるんだけども、この間の名護市長選挙、チョビさんにとっては大変ショックな結果だったわけですね。あの沖縄が普天間基地の移設ということを多く願おうと、あの現実的な壁にぶつかっていくと、これはあの、これから市長を就任なさって、あのいろんな壁が出てくると思うんですが、あのその大きな壁との市長としての関わりですね、どんなこうスタンスで関わっていきます？あのまず市長というのはその、南城市4万3000人いるんですね、それの、リーダー、要するに舵取り役ですよね。でその舵取り役は信頼をしてもらわないといけない存在だと思うんです、だから信頼されるためには市民の声を一つ一つ聞いていく、丁寧に聞いていって、それを実行に移していく。でその信頼があれば、そのあ南城市の市長の漬蘭長敏ってちゃんとやってくれてるな、その中で沖縄全体の中であの沖縄の問題を語るときにも、例えば漬蘭長敏がこう何かリーダーシップを取ってやっていくのであれば、少しまた変わっていくような、だからそういう市長像を目指してい、こうと思っています。その中で僕が経験してきた衆議院の経験とか、あるいは東アジア共同体研究所という元総理の鳩山さんが作った研究所の中での2年半 の、 その人脈ですよね、そういうのも生かしながら、何かこの閉塞感みたいなもの、沖縄の閉塞感を打ち破ることができたら本望だなとは思ってますね。あの市政の話の前に、そう今の沖縄 の、あの沖縄全体の話を一回チョビさんの考えを聞きたいと思う。やはりあの沖縄県政とね、日本政府との今の状況、これはねあの、どっちがという話にせずに、このままじゃいかんと思うんですよ、どう道を探っていくかという話をしないといけないと僕は思っているんですが、あのそれについては結局沖縄ってその歴史振り返ってみたら、1609年にあの戻すんですけども、そこから400年以上相当翻弄されてきてます。だから今回の名護の市長選挙に関してもその歴史の一端、またこう我々は乗り越えないといけない壁にバーンとぶつかった。でもそれをこう何度も乗り越えてきてると思うんですよ、あの民族の中での沖縄という中で。だからそれを考えた時にあの、悲観することはなく、4年後またチャンスも来るわけですよね、選挙っていう。でそれを乗り越えてきた先人たちの魂も引き継ぎながら、
前に前に一歩一歩できることをやっていくと、そしてアピールしていく、発信をしていくということで、沖縄からそのアメリカの市民に対しても発信しないといけないし、現状を、だから今回ビデオ動画を作ったりして、 Facebook に載せたり YouTube に載せたりとか、僕英語でやってますから、だからそういうのを少しずつ一歩ずつこう自分ができることをやっていきたいなと思ってますけど、今の流れが変わるタイミングがあるんだというふうに見てるというふうな発言でいらっしゃる。もちろんです、はい、だから名護に応援に行った時も、向こうは政府は沖縄に諦めさせようといろんなことをやってきてる、でもそれを諦めちゃいけないので、私たちは一歩一歩積み重ねていって、向こう側に諦めさせましょうという発言もしました。当選した徳次さんもね、移設を容認したわけではないんだということを繰り返される、だからこれからの話なんだという話をなさる、でも読売新聞を読めばね、基地移設推進派が勝ったとこう書いてあるわけでね日本中の人たちはもうそう思ってるわけですよそう思いますよね、この温度差ね、温度差もあるしギャップもあるし、だから結局その徳次さんにしても容認、基地を容認って言ったら勝てないわけですよ、沖縄で、まだだからそこにまだ僕らは救いがあると思ってますので、そこをどっかの段階で変えていきたいとは思ってますね。そうですね、我々世代が沖縄の政治を直に見てきた、これ25年くらいだとしたときに、確かに米軍基地というものを正面から容認するということで勝った政治家っていないんですよね、いないと思いますよ、はい、いないですよ、いない、条件をつけるとかね、いろんなね、ことをやりますよね、実質的にできないような形、ただそこから大きな力に巻き取られていくというようなことが起きていく、ということなんですけどね、ズキラン・チョービンさんは新しい政治家というかね、沖縄の政界に新しい政治とい う風を吹かせる役割があるんだと思いますよ、努力はしていきます、頑張っていきます、はい、南城市のこれからの運営について、今、これからだと思いますけども、今語れることを語っていた、そうですね、まだメインが子どものことでしたのでね、選挙戦でも子どもの町宣言をしたいと思ってます。でその内容に関しては今から詰めていきますけれども、政治を離れた人生においても子どもたちとの関わりをずっとやってこられたわけですからな、そうですね、で、沖縄県全体の貧困の問題もね、やっぱりこれ今始まったことではなくて、やっぱり戦後ずっと尾を引いてるわけです。で27年間アメリカ米軍に占領された中で、日本全体の中では相当こういう問題に関しては遅れた中でスタートしてる。だから保育園問題、幼稚園 の問題、あるいは待機児童問題、学童の問題とかっていうのはずっと尾を引いてるので、そこを小野が県政になって貧困のことを根本から見直そうということになってるんですよ。だからそこと連携をしながら、南城市のその市政運営もさっき言ったように市民の声を聞いて一つ一つ拾っていく。で子どものことに関しては、この子たち貧困って彼ら のせいじゃないんですよね、原因はね。だから社会構造の問題とも思ってるので、そこを南城市の中でモデルになるような、沖縄でもモデルになるようなところまで持っていきたいなと思っています。子どもの町宣言というキーワードが出てきましたね、はいはいはい、僕は南城という町はね、沖縄 の市というところで、一番若い町でね、これからどういう町 のブランドになっていくのかなという、第一期目の小女さんという人が、リーダーシップ、そうですよね、そして、チョビンさんの時代になってどういうブランドになっていくかが問われていくんだ、子どもということは一つ表に出していくということね、そうです、そうです、これまで実はどこの町もそう言ってますから、あ、なるほどね、どこの市長さんもそれは言うんでね、これはまたチョビンさんなり のキーワード出してくださいます、そうですね、チョビンという名前自体がなんかキャラクターみたいになっているので、子どもたちはチョビンチョビンって寄ってきてくれるのでね、そうすると英語を活かしながら、その小学校あれ中学校の現場に入っていくことも頭の中にありますし、英語の先生の頃は生徒たちにもチョビン先生って呼ばせてたんですって。そうね、チョビン先生って呼ぶ子もいるし、チョビンって呼んでくれる子もいるし、いずれにしてもチョビンはねすごく読みやすい
みたいです、はい、長敏市長というふうなことが一般化したらこれはどうです、ご本人にとって。いや嬉しいですよ。それでいいですか。あ、それ非常に嬉しいです。ズケラン市長とか言って偉そうにすることはない、はい、ない。むしろそれは避けたいし、うん、やっぱり一市民ですよ私も、うん、一市民であってその誰でも親しく声をかけてくれるような市長を目指してますので、うん、むしろ長敏って呼んでくれたら嬉しいですね。市長就任したらね、これ議会と向き合っていくことになるんだけども、はいはい、8-2 ぐらいで、なんていうかな、与党野党ね、はいはい、そういう関係はどうやってその先に進めていきますか。まあ、子どもの教育あるいは貧困対策等に関しておそらく与党も野党もないと思うんです、この分野に関しては。ですからそこからスタートしていって私の考え方を野党議員の皆さんにも理解してもらいたいなと思ってます。そうすることによって、あ、じゃあここ協力していこうというのができてくるはずですので、お互いやってるのはやっぱり議会の中でも人間同士ですのでね、人と人を話し合えば話し合うほど理解し合えるもんだと僕は思ってますから、そういうふうなのを目指していきます。苦労もいっぱいあるはずですけども、ええ、エネルギーは満ち満ちてますか。はい、はいはい、市役所に乗り込んでいってください。そうですね、沖縄羅針盤はですね、だから市長が誕生するとこれずっとワッチしていこうと、はい、ではい、一番厳しい富田恵さんがこのパーソナリティですのでね、はい、これからのズケラン・チョビン市長の市政運営、はい、これ、はい、見守っていきますね。時には厳しい、はい、こうまた年に1回ぐらい来てもらってお話聞きますんで、はい、ぜひお願いしたいですね、うん、この間も若い子たちとね話した時にみんながこうなんか何て言ったっけな、まあ、いや僕の方からはいやそうじゃないと、俺チェックされる方だから、あなたたちはチェックする側にもあるんだよと、俺が変なことしたらまたちゃんとやるよって言ってね、そういう話もしてますので、多くの市民のそしていろんな考えの考え方を耳を傾けると、はい、いうことを私から僭越ながらお願いしまして、はい、はい、分かりました。ぜひ頑張ってください。はい、ありがとうございます。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ズケラン市長と呼ばれるより長敏市長と呼ばれたい、なんかこうそんなところに私もまあ長敏さんとお呼びしたいなと思いますけれども、お人柄がねにじみ出ておりますけれども、島田さんはお話を終えて、少数与党の市政運営を余儀なくされますが、人懐っこい性格で融和を進めながら手腕を発揮してほしいものですと。この融和というのがとても大切ですよね。まあ今どうしてもこう社会全体が白か黒か、イエスかノーかのこう分断させられることが進んでるんですけれども、これはやっぱり私たち自分たちで好んで分断の道を選んだわけではなくて、分断させられているということも、実感として持っていた方がいいなというふうに思います。様々な考え方を持つ市民と一緒に、融和の街づくりを進めてほしいなと思います。私は個人的には、ぜひ長敏市長にはですね、ご堪能な英語を活かして英語での発信を続けてほしいなという願いがあります。どうしてもこう沖縄は誤解されがちなところがありますので、丁寧に南城市のこと、そして沖縄のことを英語で発信し続けてほしいなと思います。今週のコーラルラウンジは南城市市長のズケラン・チョービンさんと、ラウンジ常連客で沖縄大学地域研究所特別研究員の島田克也さんとのおしゃべりでした。めぐみのあしゃぎだよりのコーナーです。今日はとっても嬉しいニュースですよ。舞台芸能で大きな実績を残したものや将来を期待されるものを表彰する松尾芸能賞という、賞があるんですけれども、このほど第39回松尾芸能賞の受賞者が発表されたんですよね。県内から受賞者が出ました。琉球芸能の実演家で国立劇場沖縄の芸術監督嘉数道彦さんが舞踊部門の新人賞に選ばれました。本当におめでとうございます。沖縄県内からの松尾芸能賞受賞者はですね、人間国宝の照木那朝一さんが
1983年に特別賞を受賞しています。それから2003年には琉球舞踊家の佐藤孝子さんが優秀賞を受賞されていますので、県内でこれで3人目の受賞となります。全国的な大きな賞、県内からの受賞、芸能関係者の皆さんもね、本当に喜びに湧いていると思いますが、加賀津道彦芸術監督は琉球舞踊、それから組踊りなどの実演家として活躍しながら、数々の新作組踊り、それから歌舞劇やうちな芝居などを発表して琉球芸能に新風を吹き込んでいるというところが評価されました。2013年から国立劇場沖縄の芸術監督を務めていらっしゃいますけれども、私もね、定期的に国立劇場に通って大変楽しい舞台を拝見してますし、時々ですね、リハーサルの様子もちょっと覗いて覗かせてもらうことがあるんですけれども、そこでもね、本当に穏やかににこやかにユーモアを交えながら、大先輩方から、それからね、現在例えば、県立芸大または国立劇場沖縄の組踊り研修などで学んでいる学生さんたちまで、とっても丁寧に演出されている姿が印象的です。今回ね、とてももう一つ嬉しいのは、大賞がですね、歌舞伎役者の坂東玉三郎さんということで、新作組踊りで一緒に舞台作りをした大先輩の、坂東玉三郎さんと、同時に受賞、新人賞の受賞ということで、大賞と新人賞がなんか沖縄関連、ちょっと嬉しいなという感じがいたします。本当におめでとうございます。めぐみのあしゃぎだよりのコーナーでした。ラジオ沖縄ではラジコでの配信を行っています。スマートフォンやパソコンでリアルタイムで聞けるほか、1週間の振り返り聴取も可能です。それからこれまで同様に沖縄羅針盤はインターネットを利用したポッドキャストでも配信中です。ラジオ沖縄のホームページからアクセスしてお楽しみください。私、富田恵やコーラルラウンジ常連客の島田克也さんのブログやフェイスブックでも様々な情報を発信しておりますので、お時間のある時にこちらも合わせてご覧ください。沖縄羅針盤、今週はそろそろお別れのお時間です。パーソナリティは富田恵でした。それではまた来週。